兄ちゃんともっともっと冒険がしたい。海の向こうには何があるのかな。空の向こうは？お兄ちゃんも知らないんだ。じゃあ想像で言い合いっこしよう。あなたのために歌います。夏の歌を。海で歌うのがこんなに。バカンスだからって妥協はしないわ。優雅に全力で行くわよ。夏の日差しって開放的。水着のアイドルと二人っきりだよ。ドキドキしちゃうね。もう、やったな。私も水かけちゃうから。えい！なんか、若っぷるっぽいね。さあ、もっと楽しもう。これからいっぱい仲良くしましょうね、騎士さん。ドルルルルーン！ペンポコリン、ゴーゴー。え？中の人？もう、そんなの、いるわけないじゃないですか。ライクからラブになるには、キュンが大切ですから。だから、もっともーっと、キュンな展開、希望です。おっちょこちょいのあんたには私が必要でしょ。ほら、私を連れて行きなさい。まっ、ちょっと眠い。ねえ、私の枕になってくれない？すやすや。君がいると気持ちいい。いい夢見られそう。あんたと海か。
ないのよね。はい、お疲れ様。看板娘に任せなさい。本当はね、舞台。ミミ、お菓子いっぱい欲しいな。ニコニコ笑顔でお散歩すれば、ハロウィンの魔法が生まれるの。ハッピーハロウィン。が手を振ってますよ。魔法探偵ミスティークッキー、魔法の力で操作開始。体の奥からすごい力を感じるよ。女子くん、どうかな。魔法少女とパートナー、探偵と助手、私たちはどうやら離れられない運命のようだね。やっぱり恥ずかしいね。あまりジロジロ見てはダメだよ。こら近い近いったら。もう探偵の力を借りたいようだね。これからは大船に乗ったつもりでいいよ。探偵と助手という関係の私たちだけど、今はそれを抜きにしても君のことを大事なパートナーだと思っているよ。私の応援でみんなを元気にするのだ。潮風を感じながら体を動かすのって、水着の名探偵現場に到着さ。世界にはまだまだ謎が溢れてる。こうしていろいろなところを巡って真実を見つけるのもいいかもね。もちろん女子くんと一緒にだよ。
あなたが怖いなら一緒に冒険してあげますよ。魔物なんて怖くないです。町の外は、私を守ってあげる。腰が抜けちゃいました。恥ずかしい。たまにははしゃいでもいいよね。夏の海では涼しくて気持ちいいですね。もう水をかけないでください。冷たい。言うことを聞かない人はこうです。弱めのクスモブルーフラッシュ。こんなに海が楽しいなんて。なんで魔法失敗しちゃいました。びしょびしょになっちゃったけど水着だから平気です。すべてはバイス・フリューゲルの栄光のために。キコ、気が足るんではいないか。今すぐ。さあ、メルヘンサーカスの幕開けどす。ようこそドリームパークへ。なんや、くすぐったいわ。え、魔法提督ラブリーモリカ、空に変わって指揮を取る。ラブリー、キュアリー、ブレイブリー、マジカルレベルインフィニット。魔法提督ラブリーモリカ、空に変わって指揮を取る。この世界にもまだまだ学びは満ちている。読書は孤独なスポーツだからな。存外と大変。待たせたね、諸君。しとやか組のユニだよ。ぽーん、子守歌を再生します。ユニちゃん、いい子だね、眠りゃんせ。
残した足跡が消えても必殺忍法で天下統一を目指します。諸君は天下太平の世を築いてくれるでしょう。エレイよ、我が声に応えよ。グレアには絶対に悲しい顔をさせたりしない。私頑張るよ。